ちょっと心配なのがジャイアンツが現状で B クラス、なんか元気ないというか明るい話題があんまないですよね。あと見てワクワクする選手がいないというか、この選手を見に行きたいっていうような感情の選手がなんかいない気がしますね。先発ピッチャーも外国人ばっかりでしょっていう感じじゃないですか。ほぼオンリーじゃん今ピッチャーしたら、元気な若手がいない感じはすげえします。